こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はチェコ共和国のカレル・シュワルツェン・ベルクモット外表の死を悼まれました。日本の曹洞宗の仏教党代表団がダライラマ法王に謁見し挨拶しました。国会事務局は延期されていた第17期チベット亡命議会第6回期の再開を発表しました。ベンバツリン出席大臣はハリファクス国際安全保障フォーラムへの出席に向けてダラムサラを出発しました。ベンバツリン出席大臣はダライラマ法王に最新の公務について報告しました。中央チベット政権報道官は中国の新しいチベット白書に関して容認できないと述べました。チベット人権ネットワーク及び台湾・香港のアウトランダー代表団はチベット亡命議会を訪問しました。情報国際関係省のノルジルマ大臣はオーストラリアでの公式活動を開始しました。BTAG はインド戦略会議と研修を開催しました。ダライラマ法王日本代表部事務所代表のアリア・ツワンギャルブ博士は10日間の韓国訪問を終了しました。チベット博物館は国際人権博物館連盟アジア太平洋会議に参加しました。第5回チベットジャンジャンガラサイクルヤットラが西ベンガル州コルカタで開始しました。今週水曜日、ダライラマ法王はチェコ共和国の政治家、外交官であるカレル・シュワルツェンベルク氏の死去を受け、哀悼の意と祈りを捧げられました。手紙の中で法王はシュワルツェンベルク氏がチェコ共和国の外務大臣であった時にプラハを訪問したことを回想し、ブリュッセルに向かう飛行機に同行できたことを光栄であったと述べられました。法王はシュワルツェンベルク氏を親しい友人とみなし、同心の揺るぎない友情と支援に感謝されました。チベット亡命議会のケンポ・スナムテンベル議長も、またシュワルツェンベルク氏の死去に哀悼の意を表しました。シュワルツェンベルク氏は長患いの末、85歳で逝去されました。ダライラマ法王14世は今週水曜日、上林人の林周恵氏を団長とする日本からの曹洞宗仏教党代表団とダラムサラのご自宅で会見し交流されました。長年のチベット支援者であり、チベット日本事務所の顧問でもある林周恵氏は、昨年9月に発表されたチベットにおける人権と宗教の自由に対する侵害をやめるよう中国に求める7項目の共同声明を法王に提出しました。その後、代表団は中央チベット政権を訪問し、内閣事務局で代理主席大臣のタラムトマチャンラ大臣の出迎えを受けました。代表団はまた、チベット亡命議会を訪問し、ケンポ・スナムテンベル議長及びドルマツリンテイカン副議長と会談しました。16名からなる代表団はチベットの平和を祈り、行動する僧侶と神道からなる超党派の顧問である林周恵氏が団長を務めました。国会事務局からの発表によりますと、第17期チベット亡命議会の第6回会期が2023年12月25日から29日にかけて再開されることが決定されました。この再開は一般会期の残りの事務に取り組むためであり、これらの事務は4日目に延期されていたものです。国会事務局は9月28日に最低限の議決数が不足しているため、会期を延期すると発表していました。また、国会事務局は第17期チベット亡命議会の第7会期を2024年3月14日から30日までの15日間開催すると発表しました。今週水曜日、中央チベット政権のペンバツェン出席大臣は、11月17日から19日まで開催されるハリファクス国際安全保障フォーラムに出席するため、カナダに向けて出発しました。出席大臣はフォーラムでの基調講演を行う予定です。ハリファクスに続き出席大臣はオタワを訪問し、オタワのチベット人コミュニティの公開演説を含む4日間の滞在が決まっています。
その後、ミネソタ、バセロナ、ウィーン、パリを短期訪問し、12月3日にデリに戻る予定になっています。今週月曜日、中央チベット政権のペンパスリン主席大臣がダライラマ法王に謁見しました。謁見後、チベットテレビの取材に応じた主席大臣は、ダライラマ法王が今年12月に予定されているビハール州ブッドガヤ訪問の際、多くの人々がインドを訪れることを望んでいると述べました。主席大臣はダライラマ法王に最近のラテンアメリカとアメリカへの訪問を含む内閣の活動について説明したと述べ、最近終了した常設戦略委員会の議事録も法王に提出したと述べました。中央チベット政権のテンジンリ氏報道官は、中国共産党が最近発表したいわゆるチベット白書を否定しました。テンジンリ氏は、この白書は嘘、誤った解釈、誤解に満ちており、到底容認できるものではないと述べました。中国政府は先週金曜日、いわゆる新時代における製造の統治に関する中国共産党の政策、アプローチと成果と題して、いわゆるチベット白書を発表しました。今週火曜日、チベットと台湾の人権ネットワーク及び香港アウトランザの代表団5名からなる代表団がチベット亡命議会を訪れ、ケンポスナムテンベル議長及びドマツリンテカン副議長と会談しました。議長はチベット人と台湾人の政治的、宗教的状況の類似性について述べ、ワシントン DC で開催された第8回世界チベット議員大会と同時に行われたチベット人、ウイグル人、香港人、台湾人、内モンゴル人の代表者間の会談について伝えました。ティカン副議長は最近ドイツを公式訪問し、ダライラマ法王から受けられた亡命チベット人のユニークな民主的組織である中央チベット政権を多くの高官に紹介する機会を得た経験を語りました。中央チベット政権情報国際関係省のノズンルマ大臣は今週木曜日、オーストラリアとニュージーランドを公式訪問し、ジャネット・ライス上院議員は大臣を歓迎しました。キャンベラの国会議事堂で開催されたオーストラリアチベット議員連盟主催のイベントで、ノジルマ大臣はチベットブリーフィングについて講演しました。ノジルマ大臣はオーストラリアの影の外務大臣と言われるサーモン・バイミンガム上院議員と面会し、1時間にわたってチベットについて会談しました。大臣はオーストラリアの情報安全保障に関する議会合同委員会のピーター・カリル委員長と会談し、チベットについて双方向の議論を行いました。また、シドニーのアシュフィールドにあるビル・クルーズ牧師財団でロービン研究所の専門家やビル・クルーズ牧師とも会談しました。キャンベラチベットコミュニティ協会の元代表や役員たちと会談しました。情報国際関係省のカンマチュイン秘書、チベット事務所オーストラリアのカンマシンゲ代表、秘書のラワン・ギャルボ氏、情報国際関係省のスタッフのツティンドルマ氏、中国連絡担当事務所のダワサム博士、オーストラリアチベット評議会の執行役員であるサンムン氏が同行しました。ノルジルマ大臣は BTAG と呼ばれるチベット人権擁護のボランティアグループのチベット人権擁護戦略会議を主催し、その後、アジア太平洋地域の安全イノベーションフォーラム年次サミットで演説するため、ベンリントンに向かいます。11月8日から21日までの1週間にわたるオーストラリアとニュージーランドを訪問する間、ノジルマ大臣は現在チベット人が直面している優先事項と懸念に注意を喚起します。今週木曜日、中央チベット政権の情報国際関係省は、ダラムサラの情勢トレーニング及び福祉協会で3日間にわたる BTAG インド戦略会議と研修を開催しました。名誉ある元首席大臣のベン・サンドレンボチェとチベット支援者であり、インド会員のメンバーでもあるシュリキ・シャンカプル氏は会期兼トレーニングの開幕式に中央チベット政権の公式報道官であるテンジンリ氏追加秘書官及びシムランの最高代表責任者のチェワン・プンソク氏と共に主賓として出席しました。チベット亡命行政の元首席大臣は、チベット問題に対する平和的な解決のための真実と非暴力が2つの基本要素であると述べました。
最初の BTAG インド戦略会議と研修には33人のインド在住の BTAG メンバーと情報国際関係省のチベット人権擁護部門のファシリテーターが参加しました。ダライラマ法日本代表部事務所及び東アジア連絡事務所の代表であるアリア・ツワンギャルプ博士は11月1日から10日までの10日間公式訪問のため韓国を訪れました。この訪問の目的はコロナウイルスによる長期の渡航制限の後でも韓国の一般市民及び僧侶たちがチベットへの継続的な支援を行っていることに対する感謝を表し、友情の絆をさらに強化し、この地域のチベット人コミュニティに力を与えることでした。アリア博士は韓国ツアー中、チベット僧侶が教育センターを設立しているいくつかの場所を訪れ、主導員長、スタッフ、信者たちと会い、チベットの問題について最新情報を伝えました。チベット博物館は台北で開催された国際人権博物連盟アジア太平洋の年次会議2023年に参加しました。チベット博物館の館長、テンジントプテン氏は、チベットとその重要性について認識を広めること、及び特にチベット国内での深刻な人権状況について認識を広めることについて討議し、焼身自殺の波を強調し、最終的にはチベット博物館がチベットでの人権侵害を訴える際の役割について触れました。この会議にはオーストラリア、日本、チベット、タイ、インドネシアなどからの専門家や学者が参加し、博物館や人権団体が様々な方法で人権問題の認識を促進する方法について、それぞれの経験や見識を共有しました。長年のチベットの友人であり、現在インド・チベット友好協会のメンバーでもあるサムティン医師としても知られるサンディーシ・メシュラム氏は11月5日に西ベンガル州コルカタからチベットの環境保護活動家であり、慈善家でもあるカマサンル氏の釈放キャンペーンを含むフリーチベット西部インディアのメッセージを掲げた第5回ジャンジャンガランサイクルヤットラを開始しました。このサイクルヤットラの主な目的は、中国共産党の抑圧的な政策の下でのチベット国内の危機的な状況について、一般のインド市民に認識を広めることです。第5回ジャンジャンガラサイクルヤットラは、西ベンガル州コルカタを出発し、ジャルカント州、ビハール州、ウタラプラディッシュ、マディアプラディッシュ、ラジャスタン州、ハリヤナ州、デリを経由して約 2500km の距離を移動し、2023年12月10日にインドの首都ニューデリーで終了します。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。